おやっほー、ザキヤマさん、かわいい、ありがとうございます。ザキヤマさん、尊い、ありがとうございます。スーさん、バラ、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。こんばんは、ま、こんばんは、キュウリではテレワークなので、もう、おー、いいですね、お疲れ様です。ベップのゆうさん、リボン、ありがとうございます。ヨウスケさん、花束、ありがとうございます。こんばんは、プルー、こんばんは。今日朝、全然いいんですよ、ゆっくり休んでください。ゆきもりこだよ、こんばんは、こんばんは。ただの魚さん、かわいい、ありがとうございます。暑いね、窓閉め切ると。かっちゃん、ハート100個、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。うぅ、やめてくれ。帰りの電車の中で、あ、お疲れ様です。こんばんは、こんばんは。夜ご飯は確かにまだ食べてない。私の生写真、誰とのツーショット。あーと、あのツーショットは一人二枚提出したんですよ。私がその提出したのはリナチとのツーショットとピナとのツーショットを、そう、借りに来てくださいってしました。ヨスケさん、かわいい、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。ヨウさん、素敵、ありがとうございます。でもミヤビとのツーショットもあったし、またもう一枚リナチとのツーショットもあったりして、こんばんは、こんばんは。あちち、こんばんは。こんばんは、お疲れ様です。ちぃさん、ペアナイト、ありがとうございます。ありがとう。そうそうそう、自分は提出する分は2枚なんだけど、そう、他の子も私とのツーショットを、そう、これにしたいですって出してくれてたら、あの、枚数が増えるの、枚数が増えるのかな。こんばんは、こんばんは。あとね、坂本里乃ちゃんとも映ってたと思う。私、うん、そんな感じかな、私は。ウォーリーネアレッサン54単管理、ありがとうございます。多分私は、そう、生写真のランダムのね、メンバーのツーショットの写真は写ってるのはそんな感じのような気がするよ。パパさん、バラ、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。仕事あった、お疲れ様です。多分私はピナ、リナチ2枚、ミヤビ、リノ、私が写ってる写真はね、だから5だね。こんばんは、こんばんは。多分きっと私が見た感じ5枚。ウインクできないんだ。そう、ごめんなさいね。こんばんは、こんばんは、キュウリです。こんばんは。そうだからな、まあね、5枚の中でね、どれかがね、出てきたらいいねってね、9月最終日、あっという間の、あっという間の、あっという間の、今日が9月30日です。明日がね、10月になって、2日は公演でイエイ。から9月はどうでしたかな。なんかあっという間だったもうすぐ
あっという間だったって言っちゃうんだけど、本当にあっという間だった。で、無観客公演とかにもねなったんですけどね、今は有観客公演ができてるので嬉しいなって。こんばんは博多かんべえさん、ハートありがとうございます。HKT の好きな曲は桜みんなで食べたです。ゴーちゃん50点の方にありがとうございます。パパさん完了しました、ありがとうございます。そうよ、今年もあと3ヶ月ですよ。はい、公演当選、おお、おめでとうございます。2日公演結果、おお、おめでとうございます。そうですね、前のね七色公演とは再開後でね、ちょっと曲数増えてるのでね、お楽しみください。2日はグリーンさんとですね、チームグリーンさん、ミキアック通算59里完了しました、ありがとうございます。そうね、グリーンさんだよね。そうそう、2日土曜日だね、だから17時からだか。うわー、なんかいる糸が。あ、忘れてた。まあまあ。もうリナちょっと会えるかな、どうだろう。会わなくなっちゃったんだよね。七色公園。楽屋も別でね、そう、なんか合わないように、そうちゃんとね時間が設定されてるの他のチームさんと、だからねほぼ合わないんだよねミキアック2さん、レインボーの星ありがとうございます、ありがとう。そう、楽屋違うし、そうそうそう、本当にほぼ合わないときは合わない。うん、どうだろうね。まあちょびりね会えたらいいねって感じ。どうだ、会えたら意味ないんだよね楽屋別にすりゃなくなっちゃうからね、どうなんだろうね、不思議な気持ちだよねJさんペンライトありがとうございます、ありがとう。そう、そもそも楽屋が分かれてて、そうそうそう、楽屋が違うの。こんばんは、こんばんはね、会いたいけど会えたら楽屋別にすりゃなくなっちゃうからねちょっと不思議な気持ちになっちゃうキュウリだよ、キュウリだよ。こんばんは、こんばんは。お、おしゃべり会の、おお、そうなのですか。そうそうそう、対策としてね、楽屋は別々にして、ご飯食べるときも一人で個室に行かないといけないの。だから食べない、寂しいからね個室に行って食べたくないと思って食べないこんばんは、こんばんは、ピンキモリコだよ。チームで分かれるんです。楽屋人気もありこで、こんばんは、こんばんは。今日木曜日か、明日金曜日、あ、そっかそっか、そうだよね。なんか今日なんか金曜日な感じがする、なんでだろうこんばんは、こんばんは。
ね、りなちになかなか会えてない。おお、会いたい。おお。ただの魚さん、プラネットありがとうございます。ありがとう。こんばんは、キュウリで青元気マリックで、こんばんは。どうだろうね、まあ解除になってもね、どうなんでしょうね、まだわからないですね。こんばんは、見てるの。おお、ありがとうございます。ね、ご飯とかお出かけとかね、気軽に行けるようになったらりなちと一緒に行きたいと思いますって勝手に思ってます。一方的に誘います。パパさん、ハート100個ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。そう、15分のテロップが出たら車作り始める。ちょっとそれまでは落ち着かないので、おしゃべりした。まあでもね、 LINE はねできるんですけどね、全然。職場から、そうよね、まだね、県外 ね職場によってはね、県外ねまたぐのダメよっていうとこもありますからね。カメラ見ますね、 DMM。 でぜひ見てみて、見てください。私もカメラたくさん見るぞ。えいえい、大里。こんばんは、ただの魚さん、尊い、ありがとうございます。こんばんは、ありがとうございます。お寿司を、お寿司50皿、大丈夫、お寿司そんな食べなくていい、美味しいと思うぐらいでいい。絶対50皿食べたらさ、もうだって最後絶対美味しいと思ってないでしょ。美味しいより苦しいが勝っちゃうと思うので、でも美味しく食べられる程度に食べたいです。何もかも大食いはしない。向いてないと思うので、なんだろう、たくさんね胃に入る分には食べる、なんちょっとね、入る、美味しく食べれる程度に食べます。ね、DMM で見てくださる方に楽しんでいただけるように。カメラ見るよっていう顔してます。いつもね、公演がね終わった後とか次の日にね DMM を見るんですよ。私はリミちゃんのウィンクに毎回キュンキュンしてる。あ、ウィンクしてるって。かわいいよね。替え玉限界チャレンジ絶対にきついよ。パパさん、リボン、ありがとうございます。ありがとうございます。そう、ミキア、クツーさん、ハート100個ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。 DMM 見るたびに、そう、リミちゃんのウィンクにホホしてる。なんでワクワク、嬉しくなっちゃってる。私キュウリ、キュウリじゃなくてウィンクできないんだよね。うん、ただいまウィンク練習中というところです。できないんだ、なんかただの眩しい人になっちゃうの。だから、そう、そんなね眩しい人をね、そう、あのね、いろんな方にお見せするわけ、その眩しい人のお顔をねお見せするわけにもいかないので、ウィンクはしてません。ただタンタンさん、50巻とおすすめ感じ、ありがとうございます。そう、かわいいと思って、すごいなと思って、あはっと思って、いつも DMM 見てる、そんな気持ちで見てる。ただの魚さん、ごじゆこちゃん感じしました、ありがとうございます。まあどうだろうね、もう一生できないまま終わっちゃうかもしれないけどね。できるようになるのかしらね、どうでしょう。ちょっと私もそれはよくわからないですわ。
の582時、ありがとうございます。2回目、582時、ありがとうございます。582、ありがとうございます。ただの魚さん、花束ありがとうございます。ありがとう。582時、ありがとうございます。ありがとうございます。2回目、陽介さん、かわいい、ありがとうございます。ということで、無事にね、テラップも出たということで、車の続きを作っていきたいと思います。こんばんは、こんばんは。なんだろうな、テロップ聞こう。パッパッパオッケーかな。17文字、オッケー。ただタンタンさん、リボンありがとうございます。こんばんは、こんばんは。そう、何工程までやったかね、ちょびり忘れてしまった気もする。17、18、19まで終わったのかな。きっと、きっと最後が53まで工程があって、今終わったのが19まで終わってるねだから今日も、まあ、8時までにはショールーム終わるので、それまで進めるところまで進めていきたいと思います。今ちなみに53工程中19が終わって、こんな感じ。こんな感じの仕上がりとなってます、今のところ。これをまあこれから進めていくよって感じで。こんばんは、こんばんは。早速ね、17、18、19まで終わってるので20からやっていくよ。どこかなまず20を探さなきゃいけない。20番の方、20番の方、20番の方、手挙げてください。あ、いた、見つけた。え、20番の方、20番の方、あなただね。見つけた、20番の方どうだろう、まあ半分ぐらいですね。これをどうやるんだ。はあ、なるほど、わかっちゃった、わかっちゃった。すごっ。もうちょっとこの子は外側に、ほうほうほう、見つけたよ、20番の方。よし、くっついた。でこれやると19、20が一気に終わったので、次21いきますね。もう頭がこんがらがってくる、数字がいっぱいで。ね、そうね、時間8時まで
やるつもり、まあ8時最高でも8時までやるつもりなので、のんびり作っていきたいと思います。続いて21番の方と言ったところで見つけた見つけたよ。20番、違った、21番、君だね。あ、君、これ、あら、あなた21番、パッと見53まであります。で、他のもう一個の21番を見つけなきゃいけない。21番のペアの方はどちらですか？お友達はどこですか？どこにお友達がいた？お友達も孤立してるね。20番、ここってこと？ハマるの？ね、どこのパーツになるんだろう、わかんないんだけど。本当に言ってる？急に疑っちゃってるんだけど。本当に言ってる？あなた、しかもあなたどこよ。本当にどこから来たんだろう、本当に。こことここがくっつくのかな。21、21だね。おいちゃんさん、ペナイトありがとうございます。あ、くっついた。21と21がくっつきました。そしたら22もくっつけないといけない。ちなみに22はこれだからね、もう相棒を探す。22の同じ数字がね、2つ書いてあるんですよ。そうそう、だから1と1同士、2と2同士をくっつけていくんですけど、お友達、あ、いた、22いたけど、待ってね。あ、なんの、なにこれ、どこのパーツどこのパーツなんだろう、さっぱりわからない。あ、わかったすごい、すごいすごい、そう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 、なんだろうこのパーツと思ったら、うわー、やー、すごっ、びっくり、感動なんですけど。多分このパズルやってる人の中で一番感動したと思う。あ、やべ、すごい、見て、ハンドルになった。すっげー、ハンドルもあったんだ、見えなかったすごい、ハンドル、すご、すご、びっくりしちゃった、すごいね。おいちゃんさん、ハートありがとうございます。ね、日本の車ですね、こちら右ハンドルなのでただの魚さん、かっこいい、ありがとうございます。ね、すごいね、細かいハンドルまで。じゃあ今22まで終わったので、続いて23に行きたいと思います。あ、見つけた。相棒はどこに置いてきたんだ、君。あ、置いた。あ、はい、OK 解決。上か下か、下です。で、23番、はーいって言ってね、ちゃんと見失った。あ、いた、23だからこっちか。相棒、相棒、本当にハマる？怖いよ。だって本当にハマってくれるの、君たち。うわー、ハマった見て、もうだんだん車の外側ができ始めてきてる。23ね、これ6歳、対象年齢6歳以上ですよ。すごいね、器用な6歳だ。
じゃあ次24番に行きます。さっき24番どっかで見つけた気がする、気がするだけかもしれないね、これは。24番の方、相棒が見つかってませんよ。24番の方、待って。あれ、ジェイさん、ハート100個ありがとうございます。ありがとうございます。24番の方、片方は見つかったんだけど、もう片方が見つからない。42はいるよ。24がいない。あ、いた、君がくっついてんじゃん、もう。こうやってね、くっつけたら、ここね、さっきくっつけたんだけど、同時にここもくっついたの。ここが24だった。君かよ。木自体にはね、番号書いてないの。木はね、こっちの木材には書いてないんだ。こっちの紙に書いてあるの、全部。じゃあ次24終わったから25さっき見つけたよ。あ、持ってたじゃん、これが25だったね。いつの間にかくっついてた。え、25をくっつけたいけど、何、あなただったら、あー、もしかしてだけど、ん、なんか分かったようで分かってない人がここにいる。うん、25、あ、ん、どっちかな、こっちだ、ね、えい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 、僕を入れてくれ、僕はここの隙間に入りたいんだ、僕はここの住人なんだ、入れてくれ。どうしたら入れてくれるんだ、どうしたら君は僕と仲良くをしてくれるんだ。そうだ、もう少しちゃんと奥に行ってくれ、でないと僕が入れない。ああ、あ、崩れないでくれ。ちょっと2回目は大変だ。本当にはめる気、本当に言ってるんだね。なんかちょっとさ、木だからさ、折れないか心配になっちゃう。ちょっと入れてよ。ちょっと仲良くしてよ。ちょっと本当に言ってる、え、本当に言ってる、困っちゃうんだけど、本当にここに入れる気なんですか、あなた方は。びっくりびっくりなんだけど、絶対に怖い。あ、でも意外にいけそう。あ、入っちゃったじゃないか。いけちゃったじゃないか。無事にいけました。ちょっとドキドキしたけど、無事に25番終了です。はあ、よかったよかった、安心安心。ちょっとね、これ木だからね、折れちゃわないかちょっと心配になっちゃう。続いて25いったので26に行きます。あ、見つけた、相棒はどこだ、君はどこに相棒を置いてきた。あ、そこに置いてきたんだ。おー、すごーい、わー、すごい、見て
車のなんていうのここ窓大きいフロントガラス、フロントガラスのちょっと一部ができ始めました。ちょっと今片方だけ進んでる感じ、片面だけちょっと片面を進むスケスケな状態だけどでフロントガラス、博多誕生会のグッズ、あ、ありがとうございます書きますね。あ、書いてちゃちゃった白いの、ぜひ飾ってください。しんじいちゃんさん、花束ありがとうございます。ありがとう。今私何番までやったっけ、26までやったっけ。じゃあ次27、あ、君じゃないか。あーすごい、27したら28、29、30、一気に終わる。お得だね。果たしてお得って言い方で合ってるのか分からないけど、27をすると一気に30まで終わる。でもちょっと怖い。頑張って頑張ってよ、仲良くしてお願いだから。あちょっと仲良くしてって言ってるでしょ君たち本当にお願いだから仲良くして。そういいよ。あとね、あなたたちがね機嫌直してくれたら嬉しいんだけどな。そうそこ、君そこだよ。もうちょっとね下目に、そう2人でよりよね、そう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 、もうちょっとあのもうちょっとあのね、もうちょっとあの寄り添っていただけたら嬉しいなって思ったり思わなかったりしてるんだけど、私だけかな。イエス、そこ、あはそうだよ、いいよいいよ、仲良しだよ。そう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 、近寄らないことには何も始まらない何言ってんだろう、本当にやだ。あーいい感じ、いいかな。お、30までおしまい、すごい。なんか側面、右と左の側面ができ始めてきた。ててれん、で今ね30まで一気に終わりました。あら早いね。だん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 ちょっと形が見えてきた。続いていくのは30まで終わったので31番に行きます。31番の方どこですか。あ、いた、見つけたよ。君は相棒をどこに置いてきたんだい。あー相棒見つけた、君だね、君だよね。31、あ、じゃあ32も同時に終わるんだ、お得だね。へえ、あ、へえ、あ、じゃあ31、32、33、34、一気に終わるじゃん。オープンカー乗ったことないです。あれ乗りたいな、あの屋根が開いてるバス。2分間乗ったことないよ。あ、ゴーカートぐらい、ゴーカート絶対に違った、ごめんね。君たちも仲良くしてくれないというのか、それは困ったな。一回会議する、会議した方がいい。会議しなくても仲良くなれる君たち。あーいいね、いいよいいよいいよ、できたら会議したくない。 OK、 終わった。そうそう、観光のバスでよくある、そうそうそう、上の2階建てのバスに乗ってみたい。オープンカーにも乗ってみたい、乗ったことない。上が空いてる車って言ったらゴーカートぐらい乗ったことあるの。ブンブン落ちて、あった、とりあえず。ここめっちゃ浮いてるけど正解。
じゃあ今34まで終わったので次35です。そうそう、早送りカレンダーのミュージックビデオにも映ってたの、あれ乗ってみたいね。割とサクサク進む。あ、35見つけた。35、じゃあもう仲間を探…あー見つけた。そこになるんだ。あーすごい、35番。そしたら36もね同時に終わりました。見て、前のフロントの方ができ始めた。じゃあ続いてや37番の方呼んでます。見つけました。37、38もそうだよね。わかっちゃった、わかっちゃった、やいやいって。あ、逆だった。で、そう、同時に左右なんか同時にガチャンするのが多いかも。こうしてこうするってことなのかな。へえ、あ、すごい。へえへえ、すごい、前部分ができ始めてきた。じゃあ今38が終わったので次39ですね。すごいサクサク進んでる。パパさん、ペンライトありがとうございます。39、はい、ごめんなさい。あ、40も同時に行けそうだね、なんだか。じゃあ、あの子を探して。あの子だよ。あれ、仲間を探してほしい。あ、あった。どこにどうくっついてそうなるのかしら。急に悩んじゃった。39だもんね。じゃあここでいっか、とりあえず。とりあえずいよっか、ここにね。よろしく、よろぴくみん、よろぴくみん、よろぴくみん、今日から仲良くしてねってね。とりあえずちょっとわかんないので、ちょっとこの辺につけとく。ね、そう、タイヤとかわかりやすそう。しんじいちゃんさん素敵、ありがとうございます。じゃあ次30、40まで終わったので続いて41に行きます。見つけた。なんかだんだん大きいパーツが多い、大きいパーツが多いとね、スムーズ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 。やっぱそうだよね、なんか違うなと思った。私も奇遇だね。私もなんかずっと違うなと思ってたよ。で、ここで、うわー、これ仲良くしてくれそう、君たち。仲良くしてくれなきゃね、ちょっと困るな。そう、いいよ、うん、そう、その調子でちょっとよりね、ちゃんと歩み寄ってほしい。そう、今日からベストフレンドだから、君たち。あ、歩み寄ってって言ったよね今。うん、大丈夫、オッケー。にょー、できた。すごい、だんだん車っぽくなってきた。なんかもうあとタイヤつけたらね、いけそうな感じ。神田さん50巻とかにありがとうございます。しんじいちゃんさん可愛い、ありがとうございます。ピクミンのグミ発売、ピクミン食べれるの？ちょっと大丈夫。
ピクミン、ただの魚さん、ハートありがとうございます。そのピクミン食べれるの？最近でもあの格闘ゲームでしかピクミン見なくなっちゃった。わーっつっていつも投げられてるピクミンちゃん。じゃあ今何まで終わったかな。42まで終わったから次43。お、相棒はどこだ？相棒はどこに置いてきたんだ君。どこに置いてきたの相棒。あーす、へー、すーごい。ん？そうだもんね、分かったよ私には。すごーい。でもなんか仲良くしてくれそうな気配があんまりない。そうあ、ちょっとあのちょっとひねくれないで、まっすぐ、そう、まっすぐ来て。できた。続いて今こんな感じ、だんだんね前の頭部分がね着々と完成し始めています。車の前部分ですね。神田さん、リボンありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ今43まで行ったから続いて44。あら、もうあと少しじゃない。もう少しで完成しちゃうじゃない。うわあ、君たち大丈夫？仲良くできそう？私不安だけど。すごい不安。大丈夫そう？大丈夫そうですか？仲良くする自信はありますか？ちょっとないなら要相談でちょっとあの考えますけど、仲良くする気はあるでしょうか？ないのなら早めに言っていただきたい。大丈夫本当にね。速そうな車、これバキバキバキって言ったら怖いなせっかくここまでやったのにってなっちゃうから、ちょっとバキバキバキだけはいかないでほしいな。そうならないためにもあなたたちに仲良くしてほしいと思っているよ。まあいい、まあいいよね。ちょっと若干噛み合ってればいいよね。こんな感じ。もう多分ね前部分はこれで完成だと思う。さ、走りはしないと思う。あ、わかんない、タイヤ動くのかな、ちょっとそこまでわかんないです。今44までやったから次45。あ、いた。45と45をくっつけたい。相棒はどこに置いてきたんだい君。あ、どこに置いてきたんだ君は。そこに置いてきたんだね、わかったよ。あー、すごーい。うわー、でもどうくっつくんだろう、こうでいいのか。はーら、すごい。そしたら46も同じってことよね。はら、すごい。で、ミラーができた。浮いてるのが気になる。これで向きいいかしら。こっちじゃないもんね、あれ、こっちでいいよね、角度。これでいいよね。パパさん、かわいい、ありがとうございます。ね、ちょっとなんかどっちが正解なんだろうと思っちゃうけど、
どっち派？横から見たらこういう角度かこういう角度かこういう角度か、なんかこっちの方が見せる気ありそうだけど、こっちの方がミラーっぽいのかな。こっち垂れ耳にしとこ。でなんかね、ポシャコね、確かにワンコさんとかの耳みたいになってるけど、ちょっと垂れ耳派でいきます私は。ちょっとわかんない、全部完成してまた見てみよう。とりあえず次に進もうかな。次は47、ついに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 タイヤさんです。47、じゃあ仲間を探せ47、レッツゴーレッツゴー。あ、見つけた。おっと難しいぞ。何を言ってるんだ君たち。え、どうなってんの。あー、なんとなく分かったような分からないような気がする。わー、分かっちゃった。分かっちゃった。じゃあそのままの流れで48をやっちゃったらいいんだよね。48。じゃあこういう話、あなたたちがしてるのはちょっと違うね。なんかちょっと違うね。ちょっとなんか意見が噛み合ってない気がするね。ん、どこにいる47。はもう一個奥なの。もう一個奥にあなたたち行けるの。そんな特殊能力持ってるの。難しいよ。意外にタイヤが難しくてびっくりしているよ。ああ、いけちゃった。よし、48に行こう。ああ、すごーい。ガチャ、キュッキュッってして、わあ。見て、1個目のタイヤ。ちょっと回りそう。じゃあこの流れ、この調子のままでやっていけばいいのかな。タイヤ残りも今48までやったから、次49ね。すごい、もうあと完成まで、もうあと何工程か。あ、やだ、なんか落ちた音がした。49で、50もそういうことだもんね。わあ、すごい。あ、やばい。そうね。わあ、すごい。で、次51。こっちかな。すごーい。51番の方、はーいって言ってね。じゃあ奥にどうぞって言って、はーいって言って。ね、すごいね。だんだんもう完成です。もうじき完成です。あ、タイヤあと1個でタイヤさんはおしまい。あれ？ってことは完成しちゃう？あ、もしかしてだけど。どうなんだろう。あ、でもまだ完成じゃないみたい。よいしょ、パク。いいね。で、これをどうしろというんだ私に。あ、
つけてくださいってことなのか。うん、ボンドある。最後ちょっとボンドが必要かも。カモカモモコモコ、カモカモだ。ボンドが必要かもかもだ。最後だけ、最後の4つだけ。すごい、気づいたらハンドミラー、ハンドミラーじゃない、ミラーが全部落ちてる。バンダ、マッカーヤーバンダでつけます。まあ果たしてこれが正解かは分からないけど、きっとつけるんだと思う。どっちが綺麗かな。よいしょ、よいしょ。そう、木工用ボンドは別売りです。お家にね、あるものをぜひお使いください。乾くまで待とうドキドキしちゃって、ちょっと乾くまで立てかけとこう。ボンド、久しぶりにボンドとか触ってる気がする。ボンド、ボンド、ボンド、はい、ボンド、ボンド、ボンド、はい、ボンド、ボンド、はい。めっちゃボンド綺麗に塗れた気がする。あんまり見えないねよいしょ、あと2つ。ボンダバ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 ンダ、これまたなかなか綺麗に塗れた気がする。まあはみ出てもボンドは透明になるのでいいと思ってます。私はどうだろう、まあ乾くまでちょっとしばらく何もできないけど。ピーポー、ごめんなさいね、失礼。ゴーちゃんバイト頑張ってください。ありがとうございます。よいしょ、あと少し。ぴっちり、よいしょ。お、あとこれでボンドを乾くのをちょっと待ちます。ちょっと待ちましょう、乾くまで。そしたら完成だと思う。こんばんは、こんばんは。乾くかな。ボンドって割と早く乾く気がする。そうね、動かさんきいっか。完成しました、てってれてってって。オープンカー、なんか見づらい。オープンカーの完成です。
すごいちゃんとすごい車、めちゃめちゃ車。オープンカースナッチさん、レインボーの星ありがとうございます。どうかな、頑張ってくれ。うんね、こんな感じ、オープンカーです。すごーい。タイヤはね、ちょっとどうだろう、回らなさそうです。でもかっこいい。しかもこれ自分でね、色も塗れるしね、良き良きだと思います。とっても楽しいし、削るのはちょっと大変だけどね。で、完成するまで思ったより早かった。うちのスミスキーがうちのスミスキーが乗っちゃったただの魚さん、レインボーの星ありがとうございます。バーチさん、かっこいい、ありがとうございますそう、この車と比べるとちょっとスミスキーちゃんでかくて顎乗ってんのよしかもハンドルの前じゃなくて、この人ど真ん中に座ってるのちゃんとハンドルあるんだけど、ちょっとハンドルの前には行けなかったので、ちょっときついですねちょっとスミスキーでかかった、顎が乗ってるかわいい見てかかわいいね、スミスキーちゃんこんな感じとなっております。スミスキー乗車、ちょっとスミスキーにはちょっと小さかったというか、スミスキーがちょっとでかかった感じはするけど、こんな感じです。プープーって言って、やあこんにちはって言って、ね、やあやあこんにちはって言ってね、スミスキーの愛車だった。こんな感じです。でもちょっとかっこいいです、スミスキーちょっとかっこいいじゃないですか、ね、一人乗り。このスミスキーもともと壁にもたれかかるスミスキーなんで、そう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 、ちょっとへこんでるんだけど、これじいちゃんさん、かっこいい、ありがとうございます。じいさん、パチパチありがとうございます。スミスキーの愛車になりました、今日から。どんどんスミスキースミスキーに侵食されていっちゃう。マウチさん、いいね、ありがとうございます。もうここに乗っちまったらおめえさんは危ねえぜ。そう、組み立てました、木材パズルおー、よくないね、乗り方してるね。ウェイウェイって、そう、危険ですよ、やっちゃダメです、スミスキーちゃん。カンタさん、魔法陣ありがとうございます。
ありがとう。完成しました。ミスキー、うん、いやいや、こんにちは顎乗ってる、いいね、ちょっと顎乗ってるのが可愛いね。さっちゃん可愛い、ありがとうございます。ありがとう。どうだろう、色塗るつもりは今のところないかな。この色のまんまで結構好きです私は。可愛いね。ちゃんと顎が乗ってる。こんな感じです、木材パズル完成。パチパチパチ、はい、見えるかな。いいじゃない、かっこいいじゃないあなた。スミスキーも乗っちゃってグッドグッドでございます。他にもね、まだ買ってないんだけど、木材パズルもいろんな種類があったので、また今度買って挑戦してみたいと思います。なんかかっこよくない？ちょっとなんかさ、遠目から見たらスミスキーが顎乗ってるなんて全然予想もしないからさ、すっごくかっこよく見えるんだけど。めちゃめちゃかっこいいスミスキー。いや、あ、そしてそしてなんとですね、なんとなんとでございます、なんとなんとなんと、前髪ちょっと前よ、なんとなんと先日ありました、このイベントで達成したら豪華アイスのアイスがいただけるというイベントのアイスの商品券が届きました。ありがとうございます。ありがとうございます、ありがとうございます。皆さん届きました、アイスの商品券が。はあ、初めて見たよアイスの商品券なんて、私生まれて初めて。サラダさん50巻って感じです。ありがとうございます、ありがとうございます。皆さん本当にありがとうございます。私生まれて初めてアイスの商品券を見ました。そう、これで購入してまた食べるときにね、あの配信しますね。みんなにありがとうって気持ちを込めながら食べる配信するね。そう、初めて見た商品券。こんな感じで入ってました。バウチの花束ありがとうございます、ありがとう。そうそうそう、商品券がね数枚入ってまして、ありがとうございます。私これでね1個買ってみたいのがあるから買うね、それを。一度でいいから食べてみた、食べてみたい、食べてみたい食べ方があったんですよ、食べ方買い方があったので、それをしたいと思います。ちょっとまたするときに言いますね。冷凍庫が開いたらするね。うちの冷凍庫今ちょっとねお腹パンパンなんで。そうそうそう、こんばんは、こんばんは。なのでそう、うちの冷凍庫のお腹が空いてきたら買いますね。ね、楽しみ増えました、ありがとうございます。
から今日さこれ見てさちょっと興奮しちゃってさ、サーティワンのサイト見ちゃったもん。サーティワンのフレーバーとか調べちゃった。何のフレーバーがあるのかなとか思ってちょっと調べちゃいました。お恥ずかしい。何しようかなとかちょっとすごいね、もうやる気満々になっちゃった。お恥ずかしいでございます。ありがとうございます。カンタさん素敵、ありがとうございます。ありがとう、奇跡。パパさんリボン、ありがとうございます。ありがとうございます。もう楽しみで楽しみで仕方がない田中由美です。冷凍庫のもの減らさなきゃねと思って、もう下調べしました、しっかり決めた。大体多分まだまだ買うまですごく時間がかかると思うんだけど、何買うか決めた。普段注文しないのは多分注文しないと思う。好きなもの買うと思う。もう決めたんだ。多分買うのは本当にまだまだ先になると思うけど、これとこれ買おうと思って決めました。決まった。こんばんは、こんばんは。本当に本当にありがとうございます。またアイス食べるときにお知らせします。ざっくりお湯からこれ書いて言ってなかったもん、書いてなかったですもんね、イベントの詳細みたいなところに。お想像にお任せします。わかる。でもね結局ね決めていってもね、お店に行ったら迷っちゃう自信は私もすごくある。絶対迷うと思う、本当にどうしようってなっちゃう。あ確かにね、もうしばらくしたらねこたつに入りながら食べられる時期になるね。いいじゃないですか。そう、割ともうね全部決めました。どんな買い方をするかとか知らない。何味にするか何のフレーバーにするかとかはちょっと決めちゃった、今日調べたから。そうなんです、そう今日ちょっともう気になって気になって仕方がなかったので田中よりは調べました。バウチさんハートありがとうございます。ありがとう。ね、ショールームでアイス食べるのでその時は皆さんも一緒にアイス食べましょう。何でもアイスだったらきっと何でもいい、何でも食べましょう。バウチさんハートありがとうございます。ただタンタンさんパフパフありがとうございます。パフパフ。それでは今9分なので19時19分になったらランキング見ます。1919 19時19分になったらランキング見よう。せっかくね携帯の時計があるので刻んでいこうっていう。刻み刻み。これがねアナログ時計しかお家になかったら刻めないので、デジタル時計だからこそできるかと。今日はキュウリの醤油、絶対に美味しいじゃないですか。そうだ、皆さんは今から夜ご飯ですか？私は今から夜ご飯です。今から夜ご飯を食べるよ。ピザナウ行こうかな。りなちね、栗はいいな、行こうかな。りなちのうちいろんな人のとこ行かないといけない。もう食べましたか？いいですね。であとはもうお風呂入って寝るだけかな。あとはねその2期生さんの今日8時からねショールームだっけ、ショールームだよね、
あるのでね、楽しみですね。鶏そぼろ丼美味しい。唐揚げ食べ、唐揚げ、おい、いいですね。まだまだ、あら、お仕事頑張ってください。合間に見てください。ありがとうございます。今から、お、お風呂も入った。おー、もう準備満タンじゃないですか。こんばんは、こんばんは。いいですね。はい。でこれからまだお仕事だよってね、まだお家に着いてないよって方はね、お仕事頑張ってください。そして気をつけて帰ってくださいね。ちゃんとね、右と左を見て、まあ余裕がある時は前と後ろを確認したりしながら気をつけてお帰りください。あ、明日は、そう、明日も朝の7時半からショールームします。お時間の合う方はよかったら見に来てください。7時半からします。お時間の合う方はよかったら見に来てください。チェイさん、リボンありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。そうよね、帰るときはね、右も左も見て、前も後ろもちょっとちょくちょく確認しながらね、何があるかわからないですからね。たまにね、下見てね、何か物が落ちないかとかね、物落ちてペーって、ね、つまずっこけちゃったら危ないのでね。バウチさん、だるま、ありがとうございます。こんばんは。そう、上もよ、上もね、いつ何がね落ちてくるかわからないのでね、そう、びっくり、耐えるとこしかないって言っちゃう。上もね、ちゃんと時々見ながらね、気をつけて帰ってください。右左前後ろ上下で、まあどこか片一方にね、すごい気がいっちゃってるとね、違うところからね、何かできちゃうかもしれないので、まあ、皆さんある程度ね、いい具合に気を配りながら帰ってください。気をつけながら帰ってください。転ばないように。9月もね、おしまいなのでね、10月も元気に過ごせるように、まずは今日気をつけて帰ってくださいね。9月もありがとうございました。1ヶ月、だまだま、前髪がありがとうございました。10月もよろしくお願いいたします。にゅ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 、よいしょ、髪の毛が。10月も元気に楽しく生活していきたいです。よろしくお願いいたします。もう元気が一番ですからね。その元気のためにもね、皆さんたくさん食べてね、そう、もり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 、たくさん美味しいものもりもり食べてください。どうだろう、10月はどうかな、ショールームはどうしようと思って個人的にやらないといけないことがあるんでね、10月はあんまり9月に比べたら配信時間とかは少なくなっちゃうかもです。まあでも毎日するよ。よよよ。そう、ラビリンスやってる。う。楽しみ。割とね、そう。ラビリンスと思ってやってます。こちらこそ9月たくさんショールーム見てくださりありがとうございました。朝からね、お付き合いしてくださったり、夜遅くまでお付き合いしてくださったり、非常に非常に大変大変ありがとうございました。よいしょ、こんばんは、こんばんは。
劇には立候補してないです。してないです。してないけどラビリンスしてます。そう、なんかレベル上げたくてしてるから。いいつけ、あれ良かったですね。皆さんも良い10月をお過ごしください。なんかすごい良いお年をみたいなテンションになってるけど、なんか1年終わっちゃうみたいな、すごいそんな感じになっちゃってるんですけど、ね、皆様良い10月をね、9月もありがとうございました。これ年越ししちゃうかな、もしかしたら。もしかしたら明日ね、2022年になってるかな。あれれ、まあ分からないですけどね。そう、楽しい10月にしま、おしゃべり会もあるということなのでね、楽しい10月にしましょう。ね、また10月に会いましょう。ちょうど12時間いかない、12時間10分後ぐらいに会える。12時間、うん、こんばんは、こんばんは。でもね、おしゃべり会ね、劇場からでもね再会するの嬉しい、ハッピー。やす、プッチンさん、ペンライトありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。お仕事終わりました。まさまさなさん、お疲れ様です。どうだろうね、センターの際ね。どうかな、まあどうだろうね。ね、10月も楽しみいっぱいいっぱいいっぱい。そのためにもね、楽しみをね、健康で過ごせるようにたくさん寝て、たくさん食べて、適度な運動をして過ごします。皆さんもね、美味しいもの食べて、たくさん寝て、適度な運動をして、毎日ね、お仕事や学校大変だと思いますが、頑張りましょう、一緒に。いいよ。あ、後ろに私の手が映ってる。いい、いい。両手、両手だよ。私割とこれ好きだけど。バイバイってありがとうって言ってる、こっちの手も。ありがとう、ありがとう。あ、じゃあ19時19分になったので、13位からランキングを見たいと思います。レッツゴー。それでは13位、葵ちゃんさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。12位、熊本くまこさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。11位、バウチさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。10位、シムさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。9位、ゴーちゃん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。8位、タダタンタンさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。7位、カンタさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。6位、しんじいちゃんさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。5位、たっちゃん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。
4位パパさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。3位ツーさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。2位ジェイさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。そして1位ただの魚さん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。よいしょ、今日も見てくださり聞いてくださりありがとうございました、ありがとうございます。それでは明日は朝の7時半からショールームをするので、お時間の合う方よかったら見に来てください。それではまたね、バイバーイ、お疲れ様でした。